スイカね掴んで食べ始めます。であっという間に食べ終わってしまうので、お写真など撮られる方ね、ぜひお待ちください。それじゃあ今からスイカテーブルの中にポイント上がっちゃいました。それじゃあ食べれないようです。今入れてきました。1頭ね、向こう側に行っちゃったので、ちょっと飛び込みますかね、今から。おちゃーん。届くかな。上手に自分の方に転がってどうやって割るでしょうか。口の力、口と鼻の力でバチッと割って食べます。プールの中で食べる子もいれば、ああやってちょっとね、プールから出てのんびり食べてる子もいます。上手に持ったままね、動き回れます。